では今回はですね、膝のテーピングをお伝えします。そうです。まず膝のテーピングを貼る際にですね、指標となる膝の場所がありまして、それを2箇所まずお伝えします。まずですね、膝頭ここにありますけれども、そこからその膝頭の下にこう4本手を合わせるような形にしていただいて、ちょうどその下あたりぐらいにですね、頸骨素面というすねの骨の出っ張りの部分があります。まずここを1つ見つけてください。で、今度2箇所目になりますけども、この頸骨素面から横にぐるーっと回っていただいて、ヒコットという膝の外側に出っ張りがあります。ちょっと、マジックで書いてますけども、この出っ張りになります。この出っ張り自体は腓骨という骨がこう、肩の外側にあるんですけども、外くるぶしと、ちょうど、正反対の場所にあります腓骨という骨がここにございます。この場所を探してみてください。で、実際に貼っていきます。今回のテーピングは前回よりも少し短めの5センチ幅のものを10センチにカットしています。で、まずはテーピングをしていただいて、片側ですね、先ほどの腓骨の後ろのへりのあたりにこう引っ掛けます。軽く当てていただいてですね、しっかりと膝を曲げた状態を作っていただいたら、テープを剥がしていただいて、ぐるっとですね、今度は頸骨素面の方に引っ掛けるようにしてテーピングをこう貼ってください。この時も必要以上に伸ばす必要はないので、正常な長さのままにペタリと貼るようなイメージで、貼ってみてください。イメージとしてはこの腓骨とすねの骨をですね、こう少し寄せるような形で、テーピングを貼っているというようなイメージで貼ってみてください。で、貼り終わりましたら一度立っていただいて、ずっとしゃがんで立ってと。で、その時に違和感が出ないようでしたら、それで